のでもそれちょっとねもうそれちょっと心をしたすのがもっともっと俺は人間をやめたぞ。支配してやるぞ。モンキーが人間に追いつけるか。人間を超越した不老不死不死身ロードローラー。素晴らしいジョー太郎。さらばだ。俺は人間を超えた。クマクマにクマクマの何も恐れだけで十分かな。クマクマのクマクマに何も恐れだけで多分なる。神様になる。運命の一つまでは目のいないどこかが幸せだ。でもそれちょっとねもうそれちょっとね心をしたすのがもっともっとそうがちょっとねそうがちょっと私の目が見てるねそっとそっと